こんにちは。今日は3度目の試運転に向かうあざれあです。さて、修理はうまくいったのでしょうか？新日本海フェリーのホームページでは5月3日までの欠航がアナウンスされていましたけど、5月4日から運航となると今日か明日あたり新潟に帰らないといけませんよね。昔から3度目の正直と言いますが、うまくいくと良いですね。
8時過ぎに新潟に向けて出港しました。無事に修理が終わり、帰ることができたのでよかったですね。最後までご覧いただきありがとうございました。